8の2発目の対戦カード、レディーゴー。皆さん、ちょっとミスがありまして、ワンムーブ目で終了と声かけていただきました。申し訳ございません。それではですね、判定の方、聞いてみたいと思います。カノン対する浦野のバトルです。ネクストに駒を進めるのはこの人。3、2、1、ジャッジ。オッケー、勝ったのはカノン。